五郎子、私とピクル。おお。徳川氏が提示した条件は二つ。一つは、いいのか、俺で。いいのか、このオロチ克巳で。お父さんから聞かされてました。大きな試合だと。俺にとっての一番は、あなた以外にいるはずもなく。夏江さんが呼んだ人だ。わかります。わずか5歳の天才少年の身体能力と才能。サーカスも最近は不景気でね。へえ。たった一人の母親なのですから。その存在はもはや技術の範疇さえも超えて象徴の趣さえある。我らが若大将を奮い立たせんと早朝をものともせず、ここ負けるな大将。な攻撃だった。これ以上望めぬほどに。まともに。立ち上がれる俺に育んでくれた母、夏江。克巳は遊び相手から餌へと昇格を果たした。強敵だからだ。弱肉強食、絶対の法則。バキよ、見てみ、ピクルの構え。ああ。迷いはない。今！得体の知れない苦痛が腹部に発生。T-Rex の尾の重さを空手家の命とさえ言える拳と引き換えに手にした。圧倒している！勝った！なった。ダウン一つ奪えやしない。空気の壁、音の壁によるものだ。音の…ここで問題となるのは、壁を越える際の物体への負担。彼の手足が時速1225キロを超えた時、奴はもう笑いを取り戻しつつある。ああ、何故神はこのようなものを現代に。ピクルのライバルだった原始生物というもの、彼ら原始生物。やる気だ、あれを。間違えてはいない。みんな心配するな。まだあるというのか、この先が。こういや、親友。効かせるため筋肉を備えた、効かせるため脱力。だろうことか、当てない打撃だったなんて。その無知の最高速度の瞬間とは、ここ。無知でもない、多関節でもない。骨が無知なわけやねえ。魔法が解けた。もう出すものはない。ほう、あの頃ものの数日間で憲法を50。こんな俺にありがとう。みんな驚くな。この男は倒されているのではない。深刻なダメージは誰の目にも明らか。相手が息絶えるまで寝て待つ。好んだものを食す。食す時、すなわち別れの時。この惑星誕生以来最強とまで言われる男が、この思いにどう報いる。艦長、逃げろ。ダメだ。俺はうまいかい。腕と言わず、足と言わず。実弾ではない、許せ。せがれに恥かかせる気じゃねえよな。約束を果たすんだ。あらゆるものを超えて人類が取ってしまう行為がある。
何故か人は手のひらを合わせてしまうという。いかに原始とはいえ友として。襲い来る、迎え撃つ、戦うものか、か遥かに強大な相手から奪い取る。牙も毒すらも持たぬ弱き者。この小さきオスはおそらく犠牲を払ったのだ。言葉を持たぬまま分かることがある。あんなに柔らかく小さなものを、それほど貴重な宝を差し出された。努力、ピクルの五体に得体の知れぬ満足感が行き渡る。満員だった新進会門下生55,000人。無論バキは心から悔いていた。父は誇っていた。血縁なき親子の道を歩んできた二人、かつての我が子に毛先ほどなかったあの予感。地の底から響くような遠吠え。中国茶だ。私がブレンドした。だから香りも味わいも深みが出る。確かに深い。片腕を失った君にこんなことを言うのは不謹慎すぎることは百も承知している。認めざるを得ない。ただし言うまでもなく、幾百万幾千万もの先輩たちの息遣い。なのに勝てないよ。そしてあれ以上はない。ダメかな、君に継いでもらっては。